ハーベンは1950年のアメリカ合衆国のコメディ映画。監督はヘンリー・コスター。出演はジェームズ・スチュアートとジョセフィン・ハルなど。原作は1944年にブロードウェイで初上演されたメアリー・チェイスによる同名儀曲であり、チェイス自ら脚色に加わっている。なお、原作儀曲は1945年のピューリッツァ賞を受賞している。 主人公の姉を演じたジョセフィン・ハルは原作2曲の初演時に同じ役を演じており、その映画化作品である本作でアカデミー助演女優賞を受賞している。同原作の映像化作品は複数あり、その中にはテレビ映画、ハービー、裸のウサギを持つ男がある。ビタとその娘、マートル・メイケリー看護師とエルウッド。背後にいるのはギャフニー弁護士。 主人公エル・ウッドは、アルコール使用障害であることが示唆されているものの、飲酒するのは一場面のみである。ジョセフィン・ハルとジェシー・ホワイトは、原作疑曲のブロードウェイでの初演にも出演しており、さらにホワイトは1972年のテレビ版にも、出演している。ありがとうございます。